そうですね、アルペンの魅力は結果的に早ければ何でもいいっていうのが僕は好きですね。行くどんな滑りをしようと、どんなかっこ悪い滑りをしようとも、結果早ければいい、勝った人が別に1位なので、僕はそこら辺に魅力を感じますね。負けるわけにはいかないし、勝たなきゃいけないとか